それが、でもちょっとよく分かんなかったんだよな。あれ？あっさりクリアしたな。最先プロジェクトだったステムの研究は全面的に前沿されることになり、研究チームの後方支援に加わった。科学チームが植物チャンスがいずれ接続されるだろう。被験者の事務作業に立っている。Now that the prototype is up and running, experiments continue. まあステムのなんか解説みたいな感じですね、ヒメネスが。よし、じゃあこれだけか。ここは物語のちょっとでもあんまりこうピンとこないというか、別に重要な情報ではなかったですな。You're losing focus, kid. I warned you about that. How could this place exist? I don't understand. What's happening in here?Ruvik knows you're here. He's feeding off you. But there are more important problems. That detective. Joseph isn't something to worry about. He doesn't suspect anything. He's expendable. How else do you want me to say it? Remove him. That's an order. What are you doing? Killing Joseph? That's not going to help me find Leslie. Come on, I can get some help. He can't be trusted. He'll turn on you.They all will once they know what you're after. We told you. You're weak, kid. And you're disappointing us. Are you guys all right? We're all right. Sebastian, maybe we can lift this enough for Kidman to go under and open it from the other side. We're counting on you. It's odd, though. Why would they catch you instead of just killing you? Maybe he didn't see me as a threat. He? I know who you are. I'm not going to let you take him. You should have followed your orders, kid.スニークするのかな。Show yourself. Come and kill me if you can.おっと
Shit! まだあんのかな、どっか。あそこにもあるんだ。I'm going to kill you, Kidman. Give me that. Hold up. やった。ザザズの王だ。獲得しました。Why are you making me do this? Damn it, Joseph! You should have just stayed out of the way. Are there sins you are ashamed of? これ、銃持ってる。いよいよ銃が、まさか。ダメだ。Wait a second. This house. No, it can't be. 何この家。チェックポイント。わあ、なんかギコギコ揺れてますけど。ちょっと気になるから行くか。何が座ってんだ。お。Mother would sit in her chair, rocking back. Miss Kidman, please tell me about your family. Next sub fourth, killing time till the next service. She barely spent any time with us. I wondered why she even had children at all.さっきのこれがそうなのかな。これ。Miss Kidman, please tell me about your family. Next この写真は後回しにしてきたあなたを理解するために重要なことなの。両親は私に何の関心も持たなかった。教会のことばかりであれはカルトね。まるで罰みたいだった。何をしようと逃れられない。虐待された。無視されただけを私がいなくなっても気にしなかった。探しもせずに鍵となって。あんたのことも何か後にね。でも消えてた。みんないなくなってたの。町ごと引っ越しでもしたみたいに。何か感じるかと思ったらそんなこともなかった。それは今でも家からね、正直くたばれと思った。ただ奇妙だと思う。町の知人にあった顔を押さえたぞ。この頃はそれを見て悲しい気持ちになったけど、夢ならそこの哀れな暮らしを知って泣いていたのかもって思う。すごいところだった。どんなとこに住んでたんでしょうね。なんかまだ見えてこないな。結局見えてこないまま終わるんだろうな、うん、何もない。開くかな。開いた。おや、
アイテムっぽいけど違うんだね、これ。これを取ることはできないらしい。わあ、いっぱいあるわ。なんだ。Leslie、stop。いや、扉が。あれ。At night, I would stare up at the statue lit up in the center of town. It looked like it was crying for all the wasted life in that place.これ光に照らされてるじゃん。なんかこれは入ってる。光った。セムが作ってる。キットも書く。サーチライト。油に混ざってなぜか血の匂いがする。こんなでかいサーチライトをあまり突っ込むまい。リアルだな。刺さってる。奥まで行けますね。In life, we constantly search for a place we feel safe. A home we can always come back to. We imagine that place in our minds and are drawn to it. You had a home, but now that place is here with us.よしよし、わっ、これはこのマークはこのアサイメントになってから初めてこのシンボルが出てきましたね。これがわっ、このズタ袋は嫌な予感がするな。これは？自分のことを全く理解してない。彼はメビウスを恐れている方だから関心を示さない当然のことなのかもしれない。プロトタイプは稼働するが、イベントと接続は不可欠だ。But only when connected to Ruben. I've checked the details and he customized the whole system to only operate with his own brain. 連中がルベンに何をするか想像もしたくない。さて。こっちから来たかな。
人が向こうに走ってったな。Please let it be Leslie。される前になってもしない。わ。とちょっと走ってよしよし、オッケーオッケー、チェックポイント。わ、どうすんだこれ。しまった。うーわ、ここからか。よし、呼ぶか。お金で。That should get them away from the gate.どうやってあの鐘を鳴らすんだろう。あの鐘、フォフォー。Come here, come here, come here, come here。鳴らすのはファー、あなたはファー。しまつった。うーわ、多いな。チキショー。 Help! Help! They're here! He's here! あいつがちょっと厄介だな。わ、あの金を鳴らすのは。来た。こっからどうすんだ。こっからそいつはいいけどさ。わ、始末した。Leslie, it's all right. It's safe now. You can let me in. Safe. これでよかったのか。It's safe now. 追いかけられてるはずなのに。あまり深くは突っ込まないでおこう。1000円だからな。危ないとこだった。一回死んだけどね。
getting stronger. Can't get away. We'll be fine, Leslie. Church. How am I gonna get us out of here? Church, please. The church. Please, church. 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 All right. Church. Come on. Church. Stay close to me. I'll protect you. Church. Church. できそう。おお。どうなってんだ。これは。こんなところに。飛ばしちゃってるね。こっちかじゃん。お、来てる来てる。ずっと登るのか。おっと、地上に出ましたよ。レスリーも来てるな。こっちか。See, Leslie? We're almost there. Just a little further. もう少しよ。と。ちゃんと降りてくるかな。よし、いいぞ。あら、なんか女神像があるんですけど。5歳の時、校庭駅で家畜が全滅、多くの自殺者が出た。7歳の時、母親は教会に依存し十字架だけを愛し考えることをやめた。14歳の時、家を出た。天国に行くとだけ書き残して。うわあ、答え。 What the hell? You've gotta be kidding me。どうするんだこれ。なんか印がついてね。 V なんか数字っぽいけどな。あ、やっぱり数字が彫ってある。どういうことだ。どっかなんかす、おお、びっくりした。嘘でしょ。Shit. Leslie, you've got to hide. Don't come out until I call you. Stop, stop. いいこと聞いた。なんだ。ここあの、ロイン&ツェーンが出てきたところそっくりだよね。牛の骨と変えられた彫像、キッドの悪夢に現れる不幸の象徴。I guess you could say I started young. I would sneak into the graveyard, steal the statues and hide them. 石像を盗んで。But... よく盗めるな。教会のクロスを背負った彫像、背中の羽は折られている。In the morning, they were back in their right place. まだあんのか。
数字が彫ってあったのが気になるけどな。うわー、開けんのかな。やっぱりー、おーおお、なんだ、確かに一瞬いたよな。新しい曲をゲットしました。多分俺聴かないだろうなこれ。え、なんかあんのかな他に。ここも開かなかったし、あとはこ、あ、ここなんかあった。まだついた彫像、背中の羽を広げた彫像、マーケットにも置かれていた彫像本来の姿。I had enough. When I knew I could survive on my own, I left and told myself I would never come back. なんだか声がします。彫像を、ああやっぱりそうか。なるほど。あ、彫像を選ぶとかあるね。いや、これで合ってるかな。どうも違うっぽいですね。これとこれを入れ替えてみようか。The church is right ahead. It should be a little safer in there. なぜ開くのかわからんが、ここはなんかあの犬が出てきたところですな。ワンちゃん出てくるかな。Damn it!壊しちゃいけない。壊さない方がいいな。隠れられるぞ。出てるけどね。よし。おお、びっくりした。わあ、すごいバカ力っぽい。行こうぜ。We should go.教会に入ってきますね。北前。よしよし。おや、中に入った。It's all right. I'm here. Nothing is going to get you. You have to stay with me. There's no other way. He's here!
Ruvik, what do you want with me? You. I'm just making sure you're doing your job. Just like me, I doubt they want damaged goods. Back up! He's coming with me! Oh, I hope so. I needn't remind you the consequences for failure. Your people aren't the only ones counting on this boy. You need him to get out. As do I. We're all their pawns, eventual victims. They killed me. They ripped me apart and took what they needed. I will destroy what they wish to control. Ruvik? Stop it! Let him go! He is my vessel. I am in control. I sense a conflict of interest. Just what was your mission exactly? Do you think they're all prying eyes can't see in here? They've been watching you, kid. What are you doing, kid? You are to bring the boy back to us. No! I can't! If I bring Leslie out, Ruvik comes with him. We don't know what he's capable of. I can't let that happen. You swore allegiance, but you are not in a position to make decisions like this. This is not acceptable behavior. You will bring us back that boy. Run all you want, kid. You can't escape. Like everyone else that crosses us, we will hunt you down. Kid, you have a job to do. Enough games. Stop running. No! Stop! Get away from me! Hi there. わわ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 わどっち行くの？あうおうくそ。正面に出てきたよ。だよ。キモいんだよ。よし、うまく逃げたぞ。Come back. You will bring us back that boy. これで終わり？Having all of
of you in one place will provide us with opportunities. I can't trust you! Not like this! No. She's coming with us. She's my responsibility. Look, Seb, we need to talk. You're getting out of control. Finally, with this machine, I can go back. We can continue the experiments. There are some things here that are to remain in the dark. Beacon. I just hope I can get there before he does. A little hasty with that gun, Kid. What is it you plan on doing? What I have to do. これで終わりか。ニューゲームプラスが選べるようになりました。暗闇モードが選べるようになりました。15回死にました。3時間でクリアした。はい、ちょっとね、ここからは最後まで見ていただいた方におまけとして、動画をね、ちょっとアップします。ニューゲームプラスからちょっとまた再度、やり直しまして、ですね、アーカイブをとりあえず一通りすべて揃えたので、そのちょっと動画をアップしようと思いました。ですね、まずアーカイブ、人事ファイルですね。はい。一応全部おさらいで、読み上げていきますんで、ですね、これがKCPD 囚人報告書ですね。これも一番最初に取れるものなんで、まあ、これはちょっとあんまりサイコブレイクの作中にあんまり関係のないというか、あんまりこう重要度の高くない、アーカイブなんでね、まあ、一通りこれは、まあ、最初に取れますからね。はい、で次、これですね。音声記録1の採用。これがね、ちょっと取りにくいかもしれないですけど、まあでもそんなに、ちゃんとこう、まあちょっと、最初の方を調べてたらね、チャプター1の、ところで、取れるものなんで、最初のね、確か認証するところのあたりだったんじゃないかなと思います。音声記録1採用、エージェント、キットマン、ジュリー、驚くような経歴ね。キットマン、私も驚いたわ。あんたが字を読めるなんてね。エージェント、そんなにピリピリしないで。キットマン、ここどこなのよ。私になんのよ。エージェント、あなたは逮捕され、拘留されている。そこまではわかってるでしょう。キットマン、質問に答えて。ここは取り調べ室じゃないし、パクられた後でソファに座らせるなんてありえないんでしょ。エージェント、住所不定、14歳から1人、家出かしら、今まで無事でいられたの驚きね。でもそれほどの生存能力があれば別の選択もあったはずだけど。きっとまあ生き延びるためにやっただけを、捕まって悔やんでるとでも思った。食い物も出るし、檻の中も悪くないわ。エージェント、今日からそれを変えられるとしたら、あなたは頭がいい。失うものも悲しむ人もいない。そういう人材なら特別なチャンスを与えられる。ヒットマン、何の話？それって逃がしてくれるとか。エージェント、そうね、それに近い話になるわ。ヒットマン、続きを聞かせて。ということで、次に、機室。エージェント、ミズ・キットマン、あなたの家族について教えてもらえる？ヒットマン、パス、次の質問を。エージェント、いいえ、この話は随分後回しにしてきた。あなたを理解するためには重要なことなの。キットマン、両親は私に何の関心も持たなかった。教会のことばかりで、あれはカルトね。まるで罰みたいだった。何をしようと逃れられない。エージェント、虐待された。キットマン、無視されただけよ。私がいなくなっても気にもしなかった。探しもせずに見限っただけ。エージェント、あなたも戻ろうとは思わなかった。キットマン、何年か後にね。でも消えてた。みんないなくなってたの。町ごと引っ越しでもしたみたいに。何か感じるかと思ったけど、そんなこともなかった。エージェント、それは今でも。ええ、変わらないわ。正直くたばれと思ってる。ただ奇妙だとは思う。町の中心にあった顔を押さえた像。子供の頃はそれを見て悲しい気持ちになったけど、今ならあそこの哀れな暮らしを知って泣いていたのかもって思う。ひどいところだったわ。ということですね。はい、次。
研究報告書、指揮番号231、被験者たちの精神状態が弱ってきたため、研究に支障が出てきたビーコン精神病院の患者を使った実験を中止し、もっと精神が安定している被験者へ移行することをメビウスの連中は望んでいる。ステムの実用化を急いでいるのだろう。普通の人間の場合、患者たちと同じような世界を体験するのだろうか。精神状態が良好な脳だった場合、体力を消耗するこの実験にどう反応するのだろうか。またあの夢を見た、私がステムに入る夢を、はい、次ですね。式番号16、何ヶ月にも及ぶ秘密と口実の説明。いわば洗脳の末、やっと彼らの一員として認められた。この組織はお世辞にもシンプルとは言い難い。近代的な外観とは裏腹に、1世紀ほども前から研究を行ってきたのではないかと思わされることがある。私が把握している限り、ここの施設はいくつもあるうちの一つに過ぎないようだ。そうそうたる家系が根深く絡んでいて、その財力については言うまでもない。それを踏まえると私の可能性も広がってくる。私がビーコン精神病院で行ってきた独自の研究が一目置かれ、この機会につながった。大変ありがたいことだ。ここでは予算は二の次で、結果のみが重要だと言われる。昨今の基準からすると随分と古く感じられる仕事の取り組み方だと感じる。病院での本来の仕事と両立することも問題なくできそうだ。しかしあのルベン、あの若さですでに彼の研究は目を見張るものがある。今はそこまでもでもないが、近い将来私の研究を手伝うことになるかもしれん。次ですね。式番号229。ステムにつながれた患者の様子がおかしい。症状が悪化している。ステム経験者たちが体験した個人的なトラウマをお互い共有しているようだ。あたかも、皆の心の奥底にある恐怖がシステムの脳髄に残存しているかのようだ。最近の患者の証言が気がかりで仕方ない。どの患者もフードをかぶった人物がゆっくり向かってきたと言っている。まさか彼なのか、彼の意識はゴーストとしてシステムに残存しているというのか。私はかつてこんなにも好奇心を満たされたことがあっただろうか。知りたい。患者が見ている世界をこの目で見てみたい。でも今は危険すぎる。はい、次。式番号239。さらに惨なことが起きている。被験者たちが次々と死んでいる。ステムにつながれたままの突然死だ。なぜか皆苦悶と驚愕の表情を残したまま死亡している。生き残った被験者たちは緊張病性行動がひどく、話す内容が支離滅裂で、ヒアリングが困難な状況だ。プロセスに何か変更を施したわけでもない。単に患者がステムの負担に耐えられなくなっただけか。もしかすると精神状態が良好な被験者でシステムを浄化する必要があるのか。ともかく今のシステムは不安定だ。メビウスは容認しないだろう。今回責任は私のみにある。ビーコン精神病院にあるもう一つのプロトタイプの準備が整ってきた。準備が完了すればワイヤレスシステムへの変換を開始する。万一今のステムの研究が失敗に終わったとしても、次世代機の存在をメビウスに説明すれば面目を失わずに済むかもしれん。はい、次ですね。式番号246、今日は驚いた。今日の最後のテストグループの被験者、どうせまた支離滅裂な話しか聞けない。下手したら死亡してしまうと思っていたが、被験者番号105、レスリー・ウィザーズは違った。ルベンが彼を被験者としてふさわしくないと除外していた。でも知っていたに違いない。私に自分のメモを読まれることも、他にも私から隠していたことはあったのだろうか。しかしこのレスリーという少年、実験から戻ってきた彼の話は説得力があった。ステムの中で経験を冷静沈着に話していた。彼の独特な病変がステムの中のナビゲートを可能にしたのだろう。連中は少年の存在を知らないが、あの子が鍵になるのは間違いない。全員が意識を共有すれば彼と一緒なら私もステムを体験できるかもしれない。中にいるゴーストの影響すら抑制することが可能かもしれない。この技術の確立に関わってきたが、彼となら私自身がその技術を極められるかもしれない。メビスの連中も私の価値に気づいてくれる。昇進の話も夢ではない。はい、次ですね。式番号215。最優先プロジェクトとなったステムの研究は全面的に支援されることになり、他の研究チームも後方支援に加わった。科学チームや植物学チームですら、いずれ接続されるだろう被験者の準備作業に当たっている。プロトタイプが稼働しているからには、しばらく実験が続くのだろう。ステムの実験を終えた被験者たちはかなり詳しくヒアリングされている。患者の症状から彼らそれぞれの体験を読み取ることができるが、共通点もある。すべての患者が同じ場所や出来事を体験している。彼らが体験する世界は新しい被験者がつながれるたびに拡大しているようだ。これが何を示唆しているのか。一度ステムにつながれたユーザーは自分の意識の破片がステムに残され、コミュニティが形成されているのではと考えている。まるでそこに新たな別世界が作られているように。はい、
式番号201、ルベンは自分のやったことを全く理解していない。彼はメビウスを恐れていなかった。だから関心を示さないのは当然のことなのかもしれない。セブのプロトタイプは稼働するが、ルベンとの接続が不可欠だ。調べてみて分かったことだが、自分自身の脳波でしか正常に稼働しないように彼は全システムを再設定してしまったのだ。あの装置を任せすぎた。この結果がこれだ。私の知識をもってしても元通りにすることは容易ではない。このことは上の連中も知っている。私一人の責任されてたまるか、ルベンを引っ張り出してでも元通りにさせてみせる。それにそうでもしなければ連中がルベンに何をするか想像もしたくない。はい、ということで、次ですね。はい、破れた手紙ですね。これがまあ1から8まで集めると完成する手紙です。破れた手紙、マルセル側の機械を動かした瞬間、私には分かった。彼らのすべてを理解した。記憶、思考、恐れ、ワイヤレスの波動によって多くの 人間が引きずり込まれ、私と混じり合う。弱者から順に一人ずつ私の糧となる。最終的に脳の問題ではなくなる。私の意識はどこにでも存在し、ステムから切り離されたとしても変わらずあり続ける。私の入れ物はここに、この場所にある。私が自由を得るのも時間の問題でしかない。どこまでが私の世界で、どこからが現実なのか、これからその境界は曖昧になっていく、ということです。はい、まあここはキーアイテム、取得したアイテムがあってっていうような感じですね。はい、一応これで何ですかね、音楽サウンド以外は一応アーカイブを埋めてしまったんで、まあこれでですね、まあちょっと堪能したかなということで、一応この動画のまあ最後にこれをちょっと収録させていただきました。またサイコブレイクのダウンロードコンテンツでお会いしましょう。ありがとうございました。